ポイントはロールタイプの人工芝を選んでいただく、はい。それから人工芝用の両面テープですね、これでしっかりと固定する。でまたうまく水が流れるようなですね、排水性にこだわっていただくということですかね。ロールタイプの人工芝は、結構重さがあったりするので、タイルタイプのやつがありますよね、30センチ角でこうはめ込んでいく、あれはちょっと軽いので、風で飛ばされやすくなったりします。それから人工芝を両面テープでしっかりと固定したいのですが、テープがねたくさん貼りすぎると排水の邪魔になってしまったらいけないので、排水穴ですね、一般の人工芝ですと一定間隔で水抜きの穴が開いているので、そういうところは張らないようにした方がいいですね。